神様の戦い。俺は青森に住んでる。で、こっちに住んでる人は知ってると思うけど、青森って、神様っつうか霊能力者みたいな人、かなり多いよな。俺は黒石市なんだが、前に親父の葬儀で、火葬場に親族一同集まった時のこと。当然坊さんも来るわけ。そんででかい待合室の隅の喫煙所でタバコ吸ってたら、坊さんも一服しに来たんだよ。そんで、結構坊さんの話って面白いんだよな。その坊さんは職業として僧侶やってるんだけど、その道に入ったのはやっぱ霊能力みたいなのがちらっとあって、昔から自分は坊主やるんだろうなって思ってたって話とか、意外と儲かるからいい車買ったとか、いろんな話聞いたよ。その中で興味深かったのは、青森ってリアルに霊界に一番近い土地なんだと。そんで恐れ岩が人間の世界の極地っつうか、ある意味端っこだそうだ。そんで北海道ってのは神様の土地なんだって。原住民のアイヌは文字通り神の民。そんで今の世界は六道でいう修羅道になっているけど、幸いまだ日本に地獄ってのはできたことはないらしい。そんで神が負けると地獄になるんだけど、修羅道ってのはまさに神と魔物が戦争してる状態なんだって。魔物は人間から恐怖を取り去ってしまって、神を恐れなくなって神を殺そうとしたり、やってはいけない罪をやってしまう。そんで過去にあったアイヌ民族迫害やなんかは、まさに魔物に取り憑かれた人間の行為そのものらしい。ちなみに魔物付きの人間はやたら怖いもの知らずで、しかもそれを他人に押し付けてくるような奴だからすぐわかるらしい。で、その神が負けないように神を手助けするのが神道で、魔物に負けない人間を作るのが仏教の教え。問題はこの続きの話で、神が負けて地獄になったらどうなるかって聞いてみたんだ。そしたら、すでに一回負けてる、って言うんだよ。おかしな話だよな。日本に地獄はまだないっていうのに。そんでそこ聞いたら、日本じゃなく遠い国で負けた。そこはもう地獄になってて、神も魔物もいなくなってる。っていうのさ。じゃあそれどこって聞いたら、さらっと、イスラエル、って言った。バリ仏教の坊さんがだよ。そんで神様は、仕方なく中国大陸通って日本まで逃げ込んで、日本人とは別のアイヌの民として、なんとか形勢を立て直そうと奮闘してるらしい。以前は規律を教えるばかりで、魔物に対処する術を持たなかった人間をなんとかするために、シルクロードを通る中で、インドの仏教や道教を作り出して、日本で一応の完成を迎えたらしいんだけど、それでもまだ魔物ってのがしつこすぎて、やられそうなんだってさ。だから霊界に一番近い青森で、いっぱい霊能力者作って、なんとか対抗しようと頑張ってるんだそうだ。言い忘れてたけど、その地獄ってのは、戦争が目的の戦争状態、なんだと。そうなれば、破滅しか戦争終結の手段はなくなる。ちなみに神が魔物に打ち勝つには、人間がその存在を知ればいいだけなんだって。別に祈るとか、わけわからん高い壺買うとかは不要。ただなんとなくでいいから、神様いるよって思っていれば OK。それをいろんな人に伝えるのが霊能力者の役割で、そういう人は神も魔物も見えちゃうし、魔物からしたら敵なので大変らしい。というか俺の知り合いにも一人、マジモンで見えるどころか軽く悟ったやついるから、思わず納得してしまった。おまけに似たようなことも言うし。そいつも、神様はちゃんといて、俺たちを見てくれてる。とか言うし。その割に変なのに疲れてて大変だった。俺はそいつと一緒にいる時は変なものたっぷり見たし、幸い俺は遭遇しなかったけど、魔物にも疲れてる、って言ってたし。ほとんどユダヤっぽい話だけど、その坊さんはマジで言ってた。仏教の坊さんがだぜ。あと北海道は神様の土地って言うけど、物理的にはただの土地なんで、
青森が一番らしい。エルサレムも国家としてのイスラエルじゃなく、約束の土地って意味のイスラエル。中東付近はもう神様の手から離れてるから、人間が何とかするしかないって。そのうち中東から、大なり小なり、最後の戦争は必ず起きる、とも言ってた。その時まで日本を守るのが、今の神様が考えてることだとさ。以上、なんか怖くもないしつまらん話だけど、一応書いてみた。というかここまでとんでもな話だから今まで書こうかかなり迷ってたんだけどね。これ、創作でもなんでもなく、本気で坊さんが言ってた話。ちなみに、九段の知り合いの霊能力者は、数年前からコンタクト取れなくなってる。そいつが言っていたことには、今のところ人間は覚悟が足らない、だってさ。あと、神様はピンチではあるけど、負けることはないだろう、とも言ってた。完全に魔物の意のままの人間もすでにたくさんいるけど、そいつらは神様じゃなく、人間によって駆逐されると思う、とも。で、坊さんからこのとんでも話を聞いた後日、別の霊能力者に会う機会があったから、それとなく、聞いたこと喋ってみたわけ。そしたらそいつが言うわけよ。お前、なんでそこまで知ってるわけ？って。これを読んでくれた人で、誰か知り合いにガチの霊能力者いるなら、同じこと聞いてみてほしい。もしかしたら、似たようなこと言うのかもしれない。または、自分がガチだって人も意見聞かせてほしい。気になって仕方がないんだ。会えない友人。先輩と仕事場に二人で泊まり込んでた日、休憩中にその先輩が聞かせてくれた話なんだけど。先輩曰く、友人に会えなくなった、って。最初は単に仕事が忙しいからなんじゃないのかと思ったんだけど、どうやら違うらしい。事情を聞いてみたところ、なんか結構長かったので、適当にかいつまんで書かせてもらう。ことは先輩が専門学校に通ってた頃から始まったそうだ。ある日、高校の頃から仲の良かった友人から、バイトを始めることにした、って、電話が来たんだって。それで、いいバイトだから一緒にやってみないか？と、先輩にもバイトを勧めたらしい。毎日課題で忙しかった先輩は、一緒にはできないと先に断りつつも、その友人の楽しそうな声からどんな場所なのか気になって、好奇心で面接についていくことになった。当日、友人と待ち合わせてから一緒にそのバイト先に向かった先輩。見慣れた街を進みつつ、いくつかあまり知らない道も通ったけど、頭の中の地図では大体の場所は把握できてたそうだ。20分くらい歩いたところで友人が立ち止まって、あの店だよ、と前方を指さす。その方向にあったのは、目立つわけでもない普通の古本屋の看板だった。友人が、面接に来ました、と。店内に入っていくのを見送ってから、先輩は店頭に置いてあるワゴンの文庫を物色して時間を潰していた。ふと店のガラス戸に目をやると、パートアルバイト募集の張り紙があった。こういう店でもちゃんと募集ってあるものなんだなぁとか思って、特に気にはしなかったらしいけど。その日はそれから、友人とあの店での仕事について話しながら帰路に着いたそうだ。数日後、休日に友人が、バイト受かったから、今日から働いてるぜ。なんか買ってってくれよ。と、電話をかけてきた。先輩はやることもなかったから、とりあえず財布を持って以前通った道をたどって古本屋に向かったそうだ。ところが、店があった場所は、普通の民家になっていた。最初は道を間違えたんだと思って、少し戻ってから周囲を探したけど、ない。先輩は意を決して、
本屋があったと思われる場所にある家を訪ねて、この辺りに本屋がないかと聞いてみたそうだ。この辺りじゃ、駅前の方に行かないとないよ。そう言われて、もう訳がわからなくなったそうだ。結局古本屋は見つからず、友人とも会えずじまい。その日以来、友人から電話はかかってくるし、普通に会話もできて年始には年賀状も届くのに、なぜか一度も顔を合わせてないらしい。そしてそのまま少しずつ疎遠になって、今じゃ携帯も通じなくなってしまったそうだ。それからだいぶ経って、高校の同窓会の話が来た。懐かしいということもあったが、もしかしたらあの友人に会えるかもしれないと思って、先輩は同窓会に参加したそうだ。当日、先輩が会場に着くと、旧友の懐かしい顔が並んでいた。でも、一通り見回してみたけど、あの友人がいない。幹事だったクラスメイトに、彼は来ないのか?と、一言聞いてみたら。ああ、お前何言ってるんだ?あそこで普通に飲んでるじゃん。と、友人に似ても似つかない、全く別のクラスメイトを指さしていたそうだ。以上、ダブンスマソ。正直、あんまり信じる気はないんだけど、こんな不思議な体験したっていう人が、案外身近にいて少し驚いてる。鮭の切り身。昨日の夜のこと。なかなか寝つけなくてやっとうとうとしだしたら、足元でザボーンって、海で魚が跳ねるような音がして目が覚めた。恐る恐る覗いてみたら、畳の上に横たわってたんです。鮭の切り身の幽霊が。ちゃんとした霊体験はこれが初めてで怖かったから、布団かぶってそのまま寝た。まあ鮭本体の霊が足元でビチビチ跳ねてるよりはマシだったのかな?ちなみに私はここ最近、鮭を食べてません。ちゃんとした霊体験はこれが初めてって。いやあんまちゃんとしてないだろ。鮭の霊なら、人じゃなくて鮭をどかしてこいって思った。そこは熊の枕元に立つべき。鮭が化けて出てきた熊。今まで生きたままかじりついててごめん熊。鮭の切り身に見せかけて、実は鮭じゃないかもな。某牛丼屋の牛と鮭の定食みたいに。あらやだ。あれ鮭じゃないの?幽霊より怖い真実がそこにはあった。